オラピアオシュボイシャークンダンディ、皆さんいかがお過ごしでしょうか。ショットガンダンディ参上です。今回はいつもと違う動画となっております。 XG というガールズグループなのかなのラップが非常にすごかったので、まあ、それを急遽解説することになりました。それでは早速いきましょう。はい、ということで、冒頭でも言いましたように XG というガールズグループの中でマヤという方がいらっしゃるんですけども、彼女のミリオンキャッシュっていう曲、まあバース的なものなんですけどもが上がってたので、それを解説させていただきます。先にちょっとだけいきさつを話させていただきたいんですけども、わからない人のために言っておきますが、私この YouTube チャンネルで普段はアメリカのヒップホップの曲を解説したり、日本のヒップホップの曲を解説したりしております。なので Twitter の方の DM、 現 X ですねの DM にてこの曲解説してくださいっていう風に来たわけですね。で、基本的に私は日本のアーティストの曲っていうのは本人から許可を得ないとやらないって決めてたんですけども、なので最初は断ってたんですが、見てみたらあまりにも衝撃を受けてしまったので、素晴らしすぎてちょっと解説してみたいなってなっちゃいました。なので自分のルールを破った形になってしまうんですけども、解説することに決定した感じなんですね。で、先に言っておきますが、私はこの XG というグループのことを全く存じてないです。どんなグループなのか、どうやって結成されたのか、そういった知識が全くない状態の、まあ、にわかですね。それを踏まえてご覧いただきたいのがまず大前提です。で、今回のバース曲なんですけども、ほぼ全部英語なんですね。で、普段も英語のリリックを日本語に変換しながら解説しているので、普段とやることはあまり変わらないです。で、先に言っておきますが、ヒップホップではないと思っております。ただ普段は私はヒップホップやってる。なので普段見てくれてる方、これはヒップホップじゃないっていうことを頭に入れながらやっていこうかなと思っております。この動画の流れとしましては、最初解説して、で自分の感想を言った後にちょっとヒップホップについても語らせていただきたい感じですね。まずはこちらの解説をやっていきたいと思います。先に言っておきますが、彼女は日本人らしいです。で、インターナショナルスクールに行ったか何かっぽいです。その辺の真相も私には分からないです。これはいただいた情報なので、信憑性は定かではないんですけども、どうやらインターナショナルスクールで英語を覚えてきた純日本人のようです。いきます。いきなり始まりますね。で、私はもうこの時点ですぐに虜になったんですけども、その理由としては、英語の発音があまりにも完璧すぎるからです。アメリカ人と何ら変わらないぐらい発音が完璧なんですね。で、最初は K-POP 系なのかって思ってしまうぐらいすごいです。ここまで完璧にフィメールラッパーで英語の発音で歌えてる女性は私は知りません。もしかしたらいるかもしれないですけど、私は聞いたことがないからこそ、まずのっけから衝撃を食らったわけなんですね。今回の場合は発音だけでなく、リリックもなかなかいいわけなんですよ。アメリカでも勝負ができるぐらいのリリックにはなってるので、そこにも衝撃を受けたわけですね。そのリリック解説していきましょう。 Walk in the building feeling like a million bucks、 直訳すると建物の中に億単位のお金の感覚で入っていくみたいな直訳なんですが、まずこの言い回しの時点でアメリカなんですよ。アメリカ人ならすぐに分かる言い回しを早速使ってくれてるわけなんですね。これはニュアンス的にどういったことかっていうと、みんなの注目を浴びた状態で建物の中に入るとか、めちゃめちゃイケている状態で建物に入る、自信満々の状態で建物に入る、そういったニュアンスが入ってるわけですね。1億円単位のお金を持っている感覚でっていうところなんです。で、そこがこのタイトルの Million Cash と結びつくわけなんですね。日本円に換算すると億単位の現金っていう直訳なんですが、実際にお金のことも歌ってるんですが、自分自身とその億単位のお金を比喩表現としてまずつなげてるわけですね。そういったことを普通にやってきてるところで、アメリカで勝負できるなってすぐに分かっちゃったわけですね。自分も聞いてると、ここまでのっけから普通の言葉でいろんなことをリンクしている日本のフィメールラッパー、私はそこまで知らないわけなんですね。もちろんいるんですけどってところです。かなり珍しいわけですね。 Then go out with a bang、 ここもアメリカの言い回しを普通に使ってくれてるんですけども、直訳するとそしてバンって感じでいなくなるみたいな表現なんですね。直訳するとニュアンス的には衝撃を持って入ってくるみたいな言い回しなんですね。なので最初のラインはかなりイケてる状態で、注目した状態で建物に入って、でさらに衝撃を与える感じで切り込むみたいな意味があるわけですね。でこれは明らかにライブ会場だったりコンサートだったり、自分がラップをする場所にラップをしに行ってる描写なんですよ。それが億単位のごとくすごいイケてる状
状態で入るし、入ったら入ったですんごいラップで切り込むよ私はっていうのを言ってるわけなんですね。でここでその描写を繰り返していくんですけども、 This ain't a stick up、 直訳するとこれは強盗ではないって言ってるわけなんですね。でこの stick up っていうのもスラングで、まあ、強盗って意味なんですね。でその強盗の部分と go out with a bang を結びつけてるわけなんですよ。 bang っていうのが銃の擬音なので、銃がバンってなる擬音なので、そこと銃で強盗することを結びつけてるわけなんですね。拳銃という言葉を使わずにってところがまた面白いです。 But they got their hands high like I'm robbing a bank。 ここで私がさっき言ったことが全て確定するんですけども、でも彼らは私が銀行強盗をしてるかのように手を上に上げてるっていう表現をしてます。これは明らかにさっきのベイングとか強盗であるステックアップと言葉遊びしてるんですけども、まるで私が銀行強盗をしてるかのように私の観客がみんな手を上げてるっていう表現をしてるわけですね。ベイングとステックアップと銀行強盗を結びつけながら、でもちろんベイングとベイングでちゃんとインも踏んでるわけなんですね。でも描写的にはさっき言ったようにライブ会場とか自分がラップしに行くところに入って衝撃を与えてみんな盛り上がってるっていう表現なんですね。かなりシンプルな言い回しと比喩表現ではあるんですけども、ところどころでちゃんとアメリカで使われている言い回しだったりスラングを平気で使ってるわけなんですね。まるでアメリカに住んでる人かのごとくなんですね。発音も言い回しもってところです。ここがまた素晴らしいリリックなんですけども、 Girl gang get zeros in commas、 直訳すると女の子のギャングはゼロと濁点をもらえるっていう直訳ですが、これはもちろん数字なのでお金をいっぱい稼ぐって言ってるわけですね。ゼロが増えると、まあ、桁数が増えるのでそのことを言ってて、で濁点は桁数3つごとに濁点1個増えたりとか、まあ、日本はちょっと4つごとだったかな、日本とアメリカではちょっと濁点つけるところは違うんですけども、やっぱり濁点がつくことによって桁が上がっていくわけなんですね。で実際に zeros in commas っていう風にアメリカのラッパーたちもよく使うわけなんですよ。で私たちギャルの軍団、女の子で構成されたグループなので私たちは金を稼ぐぜって言ってるわけですね。でこれはもちろん直接的に金を稼ぐことも示唆してるんですけども、さっきまでライブ会場とか自分がラップで人を魅了することを言ってるので、魅了することによってお金を稼ぐってことも伺えるわけなんですね。でさらに面白くなっていくんですけども、 Yeah I'm talking yen won dollar sign language、 直訳するとそう、私は円とウォンと米ドルのサインを言ってるんだ、そういう言語を使ってるみたいな直訳なんですが、ここでもいろんな言葉遊びを入れてます。もちろんイエンとウォンとドルはそのそれぞれの国の通貨なんですけども、日本、韓国、アメリカの通貨なんですね。そういった金を私は稼いでるって言いたいんですけども、このマヤというラッパーさんは英語と日本語と韓国語が普通に使えるみたいですし、以前の曲とかでもその3つの言葉でラップをしたことがあるわけですね。だからこそここでレングエッジが出てくるわけです。これは直訳すると言語なんですね。なのでお金もその3つの国から稼ぐこともできるけど、なぜなら私はその3つの言葉が使えるからっていうダブルミーニングを入れてるわけですね、このレングエッジを入れることによって。でさらに面白いことをしてて、ダラサインっていうのがあのドルのマークのことをダラサインっていうわけなんで、まずそのドルのマークのことを表している、なんならウォンとイェンのマークのことも表しているわけですね、このサインを入れることによって。ただもう一つサインレングエッジっていうのが手話なんですね。なのでパフォーマンスで売れることも言ってるし、さっきのドルのマークっていうところとも結びつけて言葉遊びしてるわけなんですね。非常に巧みなんですよ。でここで I'm not going backwards, no, I'm not going、 直訳すると私は後ろ向きにはもう二度と行かない、私は行かないみたいなこと言ってます。で本来ならここで backwards と in が踏めるような言葉を入れるはずが、あえてうんで終わらしてるわけですね。こういった技術も実はヒップホップ的にあって、聞き手に任せるわけなんですよ。 backwards と in が踏める言葉ってなんだろうっていう手法があります。こういう技術を使ってるのはもう明らかではありますね、ヒップホップが好きな私から見てもってところです。でここで言っておきますが、このバースの中で少なくとも4人のラッパーのスタイルを盛り込んでます。この最初のサビの部分はニッキー・ミナージュっていう非常に有名なフィメールラッパーのフローみたいなのを真似っていうよりは取り入れてる感じですね。そんな感じで歌ってます。出てきた時に2人目3人目4人目を出していきますので、今のところニッキー・ミナージュのフローと歌い方、ラップの仕方を取り入れてる感じがします。それは言っておきますね。 F to the L to the E to the XG、 Numbers with the technique。
で、どういったところを取り入れてるか、簡単に分かりやすく言うと F to the LE ってこう最後の語尾を結構早めに切るような歌い方なんですね。で、ニッキー・ミナージュもそういった歌い方をよくするわけなんですよ。で、これはヒップホップが好きな私から見ても明らかではあるわけなんですね。実際に意識してるかどうかはさておき、私が少なくともそう感じたっていう話です。で、リリックで何を言ってるか、 F to the L to the E to the XG Never sweat the technique、 直訳すると F から L、 L から E、 E から XG、 私はこのテクニックを汗かかないみたいな直訳ですが、どういったことか。まずここでは綴りをスペルアウトしていってるわけですね。で、これもヒップホップに昔からある手法です。 F to the L、 L to the E って綴りの間に to the を入れるのはもう基本です。で、スペルアウトしてくっつけると何になるかっていうと、フレックス G なんですね。なので、ここでは自分のグループの名前の XG と、見せびらかすとか自慢するっていう意味のフレックスをくっつけて新しい言葉を作ってるわけですね。なので、自分自身が XG というメンバーであるがゆえに自慢ができるし、見せびらかすことができるんだ、このスキルをってことなんですよね。その後に、私のテクニックを汗かかすことは二度とないみたいな直訳を言ってるんですけども、これもアメリカの言い回しであるわけですね。どういったニュアンスかというと、私がやってるテクニックを簡単にやる朝飯前だみたいなニュアンスが入ってるわけなんですね。なので、この私が今見せているこのスキル、この巧みなスキルはフレックスできるし自慢できるし朝飯前だぜってことを言ってくれてるわけなんですね。Run it up, track meet、 直訳すると走って上がれ、まるで陸上競技のようにみたいな直訳ですが、ここもいろんな言葉遊びをしてます、アメリカ的な。まず run it up っていうのがスラング的に積み重ねていくって意味なんですね。で、ここでは2つを積み重ねてってるんですけども、フックサビの部分でお金の描写もしてたので、まずお金が積み上がっていくことを言ってます。直前のリリックでテクニックについて言ってるので、自分のスキルもどんどん積み上がっていく、その2つが積み上がっていくってことを言ってるんですね。で、そのスラングでラン、走るって入ってるので、そこと陸上競技を結びつけて言葉遊びしてるわけなんですね。トラックミートっていうのが大量の人たちが集まって、まあ、陸上競技の大会をすることを言うわけですね、基本的に。で、ここは私の行き過ぎた解釈かもしれないんですけども、ビート、音のことをトラックって呼ぶこともあるわけですね。で、ミートは合うってことなんで、ビートに合うこと、ビートに乗ることによって私のお金とスキルがどんどん向上していくっていう意味も入れてるんじゃないかなと私は解釈します。 Opposites in the comments don't attract、 直訳するとコメントの中の批判的な言葉は私の注意を全く引かないって言ってますね。これは軽くアンチに対する言及をしてます。私は Run it up にしか興味ないんだってことも伺えるわけですね。自分のお金とスキルを積み重ねていくことにしか興味がないから、コメント欄にどんだけアンチとか批判的なことを書こうが、私はそこには全く注目しない、眼中にないってことが言いたいわけですね。I'm not from this planet、 直訳すると私はこの星から来た人ではない、エイリアンだってことを言ってますね。で、これもアメリカ的なニュアンスと表現方法なんですけども、この星から来たとは思えないぐらい優れてる人間だっていうニュアンスだし、言い回しなんですね。非常にシンプルではあるんですけども、アメリカでよく使われている言い回しなので、その辺も理解していることが伺える感じに、わざとしている感じです。 Unidentified intergalactic when landing、 直訳すると私は銀河系の中で生きる未確認なやつだ、着陸するときはっていう表現をしてます。これは私がこの星から来てないところと明らかに言葉遊びして結びつけてるんですけども、銀河系の中で未確認生物かのように存在してて、で、そこから地球に着陸することがあるみたいな表現をしてるわけですね。で、もちろんスキルがあまりにもすごすぎてっていうニュアンスなんです。なので、人間離れしたスキルを持ってるけど、人間界にこのスキルを持って降りるときにみたいな表現をしてます。で、このラインは次のリリックのラインにつながるので、まず一回聞いてみましょうっていうところです。We come in peace but don't test my girls、 直訳すると私たちは平和のもとに降り立ってくるけど、私たちを試さないでねっていう直訳です。まあ、これはマヤ自身がエイリアンであって人間離れしたスキルを持ってるだけでなく、 XG みんなが人間離れしたスキルを持ってることも言ってるし、みんなで着陸してることも表してるわけですね。で、平和的に着陸してみんなにこのスキルを披露するけど、私たちに対して反論したり反撃したり反抗したりしないでね、なぜなら They'll turn into a battalion、 彼女たちはバタリアンにすぐに変わるよみたいな表現をしてますが、 Battalion の表の意味としてはどういった意味かなんですけども、軍隊用語なんですね。このぐらいですかね。もうめちゃめちゃ大体
大きな隊をバタリアンっていうわけなんですね。なので私たちは軍隊的なバタリアンにすぐさま変わることができるから、私たちのことを試さないでね、基本的には平和だけどってことなんですね。でこれはさっきのアンチのコメントに対してリンクさせてるわけですね。ちゃんと伏線を回収してる感じです。アンチのコメントとか眼中ないけど、私たちに面と向かってなんか文句言ってごらん、すぐにバタリアンになるからって言ってるわけですね。そういう面白い言葉遊びしてるわけです。でここで私がこのマヤさんが自分でリリック書いてないんじゃないかなって疑ってしまった、素晴らしい私の勝手な行き過ぎた解釈があと2つ入ってるんですけども、ここがめちゃめちゃ面白いです。バタリアンはアメリカでも使われてる言葉なんですけども、日本だけで使われてるバタリアンっていうフレーズがあるわけです。それが何か、まず1つ目、昔出たゾンビ映画にバタリアンってあるんですよ。こんな感じのジャケンなんですけども、これゾンビ映画です。このバタリアンっていうゾンビ映画のタイトル、邦題なんですね。日本でだけバタリアンって呼ばれてます。現代は The Return of the Living Dead なんですね。そういったゾンビ映画がある。なのでそのゾンビ映画のバタリアンとして考えた時に、私たちのことを試したらこのようなゾンビになって襲いかかっちゃうわよみたいな表現なんですね。で私ゾンビ映画大好きなんですけども、なんならバタリアン2を VHS で持ってるぐらいなんですね。このようにもうバタリアン 2VHS でも持ってますこんな感じでそれぐらい好きなんですけど、このリリックを書いた人、おそらく私と年齢が近くて同じようにバタリアンを日本で見てる人なんですね。その要素を入れてきてると私は踏みます。でもう一つのバタリアンのニュアンス、オバタリアンっていうのがいたわけなんですね。これは1994年の CM なので、この時に日本にいて見た人だと思うんですね、リリックを書いた人。ちょっと CM 流しますね。こんな CM なんですけど、自分もその時日本にいて覚えてるんですけど、この見てるだけってやつ、私の同年代の人たち懐かしいって思うと思うんですけども、このおばさんの軍団をオバタリアンって呼んでて、一時期一世を風靡するぐらい流行ってたんですよ。この見てるだけから始まって、おばさんとこのバタリアンっていう面白い用語をくっつけてオバタリアンなんですね。なので今回はバタリオンなんで、おばさんではないわけなんですよ。マヤさんたちも X ガールのメンバーっていうのはおばさんではないので、バタリアンから O を取ったわけなんですね。で私たちのことを試すとこんな感じで、うざいおばタリアンみたいになるよ、おばさんじゃないけどっていうことも言いたいんじゃないかなと思ってます。この CM の中でこのおばさんたち結構うざいんですよ。店員さんに何かお探しですかって言われても、うん、見てるだけみたいな、ちょっとうざいわけなんですね。そういうキャラで押してたわけなんですよ。そことを結びつけてんじゃないかなと私は勝手に思うし、これがあったから、待てよ、これ自分でリリック書いてないんじゃないかなって思ってしまったわけなんですね。すいません、ここ説明長くなったんですけど。でここで2人目のラッパーのフローが入ってきます。エミネムなんですね。エミネムがこんな感じのフローで歌うことよくあります。 Destination Manifest No Hesitation ってちょっと訳をつける感じの歌い方をよくエミネムがするわけなんですね。なのでその辺のフローもここで取り入れてると思います。ぶっちゃけて言うとフローの先生みたいなのもいると思います。これはマヤさんが自分でエミネムのフローを入れてみようって思ったわけではなく、誰かがあの時のエミネムのフローを歌わせようっていうことで、こんな感じで歌ってごらんって言ってるんじゃないかなと勝手に予想します。これは真相は私にはわからないんですけどってところですね。でリリック的に何を言ってるか、 Destination Manifested 直訳すると着陸地点が決まったってますね。でこれはもちろんさっきの銀河系から着陸するところとも結びつけてるんですけども、この XG というグループの最終目標、ゴール地点、叶えたい夢みたいなニュアンスも入ってるわけなんですね。でそれが決まってるんだってことを言いたいわけなんですね。さっきの銀河系と結びつけながら、 No hesitating or no time for resting 直訳するともう迷うこともなければ休憩する時間もないって言ってるわけですね。でこれは明らかにさっき自分が言ったことが確定するんですけども、その夢に向かって休むこともなければもう迷うこともない、一直線に夢に向かうよっていう意味なんですね。相変わらず銀河系からの着陸とも結びつけてるんですけども、もうその着陸地点まで一直線だってことも表してるわけですね。ちゃんとダブルミーニングを続けてってる感じです。I spit like this but look like that 直訳すると、私はこのように吐き出すけどあのように見えるっていう直訳です。これもアメリカ的なニュアンスがいっぱい入ってるし、ヒップホップ的なスラングも入ってます。まず I spit、 私は吐き出すっていう表現、これはラップをするって意味なんですね。なので私はこんな感じでラップをするってことをまず I spit like this って言いたいわけなんですね。で後半の But look like that
でもこんな感じに見えるっていうところは、こんな見た目だけどこんなラップをするよってことが言いたいわけなんですね。でそれこそが私が叶えたい夢なんですよ。それこそが着陸地点、それこそがゴールなんですね。うまいラップをしながらもこのファッション性で行くんだってことを決めて、もう迷いなく一直線この方向性で行くんだってことを表してるわけなんですね。To some of y'all, it must be complicated complexion. 直訳すると、あなたたちの中の少数人にとって、この見た目とこの見栄えが複雑のように現れてるかもしれないねっていう直訳です。この見た目でここまでうまいラップができる人がそうそういないのは事実なので、そのことに対して言ってるわけですね。この路線で走っているアーティストそんなにいないでしょってことが、まあ言いたい感じなんですね。Could it be the X genetics? 直訳すると、これは X の遺伝子なのかなっていう直訳ですが、これは明らかに XG の X の遺伝子のせいで私はこんなスタイルで行くのかな、私はこんなにスキルが溢れてるのかなってことを言ってる感じですね。で、これもう一つ勝手な行き過ぎた解釈なんですけども、X ジェンって呼ばれてる世代があるわけなんですね。この間に生まれた人たちのことを X ジェン世代っていうわけなんです。なので、この間に生まれた人が歌詞書いてる可能性も出てくるわけなんですね、私的に。なのでこのリリックのスキルは X ジェンに生まれた人が書いたリリックだからかって言ってるわけなんですね。でこの1980年までって言われてるけど、この年数人によってちょっと解釈がずれるわけですね。なので85年とか88年ぐらいまでっていう人もいるわけなんですね。この世代は決まってはいるけど、人によっては感覚が違うってだけは言わせてくださいってことですね。はい、なのでその書いた人が自分のことを X ジェンだと思ってるってことなんですね。まあ、これは行き過ぎた私の解釈ですけどってとこです。 Or could it be I'm sick of the same script for gimmicks? 直訳すると、それか私が同じようなギミックの台本に飽きたからかもしれないねみたいな表現をしてます。何がなんですけども、この自分の見た目が複雑なところに対して言ってるわけですね。私が複雑なのはこういうよく聞くギミック、よく聞くようなラップの台本、まあ、リリックに飽きたから私はこんなにうまいリリックをこの見た目で歌ってんじゃないかなみたいなニュアンスですね。でここで3人目のラッパーのフローが入ってきました。ツイスターっていう早口ラッパーがいるわけですね。で彼は早口ってだけでなく、早めたり遅めたりすることでも知られてた一世を風靡したラッパーなんですね。でさっきから出してるラッパーさんの曲、ぜひご自身でお聴きください。すみません、ちょっと今回急いで出したいので、まあ、その辺はまあ名前だけ出しておきますってところですね。ここは私が勝手にツイスターと結びつけたんですけども、どの早口ラッパーでもまあ辻褄が合います。例えばバスタライムズとかともまあ辻褄が合う。誰を参考にしたかははっきりわからないんですけども、誰かは参考しているような歌い方はしてますね、ヒップホップアーティストの中でってところです。ここも早口にいきなりなってるんですけども、相変わらずツイスターのフローを取り入れてる感じですね。 Or could they be just sick of me elevating my skill? 直訳すると、それか奴らが私のスキルを上昇させてることに嫌気がさしてるのかなみたいな直訳です。これは相変わらず私の複雑な見た目に対して結びつけてるわけですね。私が複雑なのはみんなが私のことを嫌がるからかな、私がどんどんスキル上がることによってって言い回しを皮肉込めて言ってるんですけども、簡単に言って私のスキルがどんどん上昇していくって言いたいだけなんですね。それを遠回しに言ってる、こういうこともアメリカでよくやる手法なんですね。 Well I hate to burst your bubble but I'm a pop the limits. 直訳すると、あなたのシャボン玉を弾けさせるのは嫌だけど、リミットを弾けさせてやるよみたいな直訳です。これもいろんなアメリカ的な言い回しが入ってます。まず burst your bubble、 シャボン玉を弾けさせるっていうフレーズ、これは言い回し的にあなたに嫌なニュースを伝える、嫌なことを教えるみたいなニュアンスなんですね。で、どんな嫌なことを教えるか。私自身のスキルの上昇のリミットを弾けさせる。リミットを解除するって言ってるわけなんですね。なので、さっきのリリックと結びついてるんですけども、私の上昇していくスキルに嫌気がさしてるのかもしれないけど、ごめんね、こういう嫌なニュースを与えるのは嫌だけど、私はさらに上昇していくよ。リミットを外してって言いたいわけなんですね。それをアメリカの言い回しを使ったり、スラングを使ったり、回りくどい言い方でフローよく言ってるわけなんですね。 Word of advice, always give it 100. Yeah. 直訳するとアドバイスをあげるといつでも100を与えろっていう直訳です。これもアメリカのスラングですね。まず100を与えるっていうのはどういった意味か、2つの意味を今回入れてます。まず1つ目のスラング的な意味、常に真実でいろって意味なんですね。要は嘘をつくなってことです。もちろん自分自身
身にもそうだし、相手側にも嘘つくなってことも言いたいし、そもそもアートに対して嘘つくなっていう意味が入ってるわけなんですね。で、常にってことです。で、すいません、さっき2つって言ったんですけど、3つ意味があります。2つ目の意味は100なので、 100% の力を出せ常にっていうことももちろん言いたい感じです。で、3つ目はチップって言って、お金をあげるシステムがアメリカにあるわけですね。で、100ドルのチップって言ったら、だいたい日本円に換算して1万円のチップなんですね。なので、かなり高いチップをいつでもあげなって言ってるわけですね。で、ここでのチップの話は、自分自身に対して常にそれぐらいのお金を渡しなさいって言ってるわけですね。なぜならタイトルがそもそもミリオンキャッシュなので、そこと言葉遊びして結びつけてる感じなんですね。で、チップのことを言ってるのは次のリリックで明らかになるんですけども、 That's a big tip for your life、 直訳すると、これはあなたの人生にとってすごくでかいチップなんだっていう表現をしてます。で、このチップには2つの意味があって、アドバイス、まあ助言っていう意味もあるので、さっきのアドバイスと結びつけてるわけなんですね。さっき自分が言った100ドルのチップとも結びつけてるので、そういったダブルミーニングをもたらしている言葉遊びを平気でやってくるわけですね。で、ここでまた有名なラッパーのフローを取り入れてるんですけども、ケンドリック・ラマーっていうかなりすごいラッパーのフローを取り入れております。こういう歌い方をするわけなんですね。そういうリズミカルな、はい、これは自分でケンドリック・ラマーの曲を聴いてみてください。あの、どこの曲のどのバースでこんな感じで歌ってたのかを、まあ、掘るのにちょっと時間かかりすぎるので、それよりもこの動画を早く出したいということで、まあ、今回はすみません、そこまでできないんですけども、まあ、明らかにケンドリック・ラマーのフローをここで入れている感じはします。これは分かる人は分かるって感じですね。 Leave it on pause on the positive vibes、 直訳するとポジティブなバイブスのまま一時停止は外すみたいな直訳してます。まあ、面白い表現をしてて、で、unpause と positive vibe みたいなちょっと インターナルラップを軽くやってるんですけども、そういった技術があるんですが、聞こえ的にまずいい感じなんですね。フローをよく歌うと。で、意味合いとしてはそのままの意味で、ポジティブのバイブスをずっと続けていくってことなんですよね。で、everything else don't condone or comply。 それ以外のものは受け入れないし、言うことを聞かないみたいな直訳です。なので、ポジティブなバイブス、ネガティブなものは受け入れないし、ネガティブな発言は聞きもしないよって言ってるわけなんですね。で、ここで面白い表現してるんですけども、Only shades thrown are in front of my eyes。 直訳すると、私の前に唯一投げられてる影は私の目の前だみたいな直訳ですが、ここでもアメリカで使われている言い回しを入れております。まず、shades thrown、 飛ばされた影の直訳の言い回しなんですけども、悪口って意味なんですね。悪口を言う、罵声を浴びることを throw shades っていうわけですね。影を投げるっていう表現をするわけですね。なので、私に対して投げられる影は目ん玉の前にしか来ないみたいなことを言ってるんですけども、 shades のもう一つの言葉としてどういった意味があるかというと、サングラスなんですよ。なので、私にとって唯一投げられる shades、 影はサングラスなんだ、私の目の前にってことなんですね。面白い言葉遊びをしてます。なので、罵声を受けないし、で、その罵声という意味合いが入ったシェーズはサングラスなんですけども、ファッション的なところとも結びつけてるわけですね。私はファッション性が高いからサングラスをかけることもあるよみたいな言葉遊びもしてるわけですね。で、さらにもう一つの言葉遊びとして、私からしか罵声を浴びせないってことも言いたいわけですね。私の目の前から罵声が出ていく様としても表してるわけですね。なので、トリプルミーニングを入れてます。これを証明するかのように次の言葉、やばいやばいやばいなんですね。まあ、このやばいを皮肉込めて罵声と捉えてるけど、もちろん裏の意味でやばいんですよ。で、言葉遊びしてるわけですね。自分のスキルがやばいって言いたいわけなんです。はい、で、ここが唯一の日本語の部分ですね。で、後半の部分は前半で歌ってたサビの部分を繰り返してるだけなので、動画を早めるためにそこは一旦飛ばさせて、ここで解説は終了します。で、感想なんですけども、冒頭でも言いましたように、衝撃を受けるぐらい上手です。英語の発音がまずすごい。リリックの内容が普通のアメリカ人でもよく使うフレーズや言い回しを使っている。普通にアメリカ人が顔を見ずに声だけ聞いても、あれ、これアメリカ人が歌ってんじゃないのって勘違いできるぐらい完璧な英語なんですね。ラップのフローも完璧です。なので、ぶっちゃけて言います、ここからはヒップホップ業界に対してのかなりの脅威
でございます。どっかの何だっけ、あのメンズコーチじゃないですけど、ヒップホップをやってるラッパーさんたちは危機感を持った方がいいですね。これは正直言うとマジでやばいです。どのぐらいのスキルかっていうのを分かりやすく説明すると、これはアメリカの中で勝負したことを大前提で私的な評価をするけども、カーディー B という有名なラッパーがいるんですが、純粋にラップスキルとリリックの内容だけで勝負したらカーディー B よりすごいです。同じく純粋にラップとリリックだけで勝負するとニッキー・ミナージュにはちょっと劣るぐらい。なので純粋にラップのスキルだけで評価するとカーディー B 以上、ニッキー・ミナージュ未満ぐらいの位置にいると思います。分かりやすく説明してるだけです。これはもちろん上とか下とかそういうものはないです。でなんなら総合的に見てヒップホップ的な目線ですよ。これは総合的に見てカーディー B の方がもちろん大物ではあるので、見た目とかスタイルとかヒップホップ的な要素とかそういったものを全部ひっくるめるとカーディー B の方がもちろんまだまだ大物ではあるんですけども、繰り返しますが純粋にラップスキルとリリックだけで勝負した場合はカーディー B よりは上手いと思います。でもう一つ分かりやすいところで言うと、今流行っているアイススパイスというラッパーがいるんですけども、純粋にラップとリリックだけで勝負したら彼女には圧勝してます。ただここもヒップホップ的な目線で見ると、で総合的に見るとアイススパイスの方がちょっと上なんですね。上を下をつけるならばってところです。もちろんどっちが上とか下とかそういうのは関係ないんですけど、どのぐらいの位置にこのマヤさんがいるのかなっていうのを、まあ、分かりやすく説明するとそんな感じなんですね。じゃあ果たして他の日本人のフィメールラッパーの中でアイススパイスに匹敵する人、ラップだけでアイススパイスに勝てる人、カーディー B に勝てる人いるのかどうかっていうところなんですけども、正直私は知りません。本当に名前を出したくないので誰かとかは全然言わないんですけども、で私が見つけきれてないだけの可能性も大いにあるんですが、今のところ私はこのマヤさんしか知っておりません。ただそれを踏まえた上で言うけど、おそらくマヤさんは自分でリリックを書いてないです。そこはヒップホップ的な目線で見ると結構致命的なんですね。やっぱり自分でリリックを書いてる方が印象は上がるわけなんですよ。でニッキー・ミナージュもカーディー・ B もアイススパイスも噂とかでゴーストライターがいることを言われてるけども、基本的に自分でリリックを書いてるわけですね。その点ではニッキー・ミナージュがもう世界で一番トップのフィメールラッパーなのは間違いないです。彼女は見た目もインパクトある、言ってることもインパクトある、ラップスキルも半端ない、リリックもかなりリリシストですごいリリックを吐く、彼女に勝てるフィメールラッパーは今のところ世界中探してもいないと私は思います。はい、全てを兼ね備えちゃってるわけなんですね。まあそれはさておき、マヤさんっていうのは、まあ、カーディー B よりはスキルは上手いんじゃないかなと繰り返し何度も言ってるんですが言ってます。ここまでが XG を知ってる方、好きな方がまあ見ていただきたいところなんですけども、で今後も一応見ていただきたいんですが、今後はちょっとヒップホップ的な話を多めにするんですけども、これですね、ぶっちゃけで言うと XG さんっていうのが私的な個人的な意見としてはヒップホップではないわけなんですね。本当にヒップホップとはじゃあ何かって説明すると動画がまた3時間ぐらいのものが必要になってくるのであえて省きますが、簡単に言って文化なんですね。でそこで留めておきます。まあ生き方がヒップホップなんですよ。はい、ヒップホップという生き方があるわけなんですね。あれこれ中途半端に説明してしまうと勘違いされる可能性があるので、あえてそこはそこで終わらせておくんですけども、今回のマヤさんっていうのが音楽的なジャンルとしてのヒップホップって感じがします。でさっき言ったようにおそらくリリック書いてる人もいれば、フローを教え込んでる人もいる、裏にヒップホップが好きな大人がいることがヒップホップ好きな私から見て伺えるわけなんですね。見え隠れしてる。でそのヒップホップ好きな歌詞を書いてる人はアメリカにも住んだことがあるってことが分かります。逆に言えばもしこのマヤさんが自分でリリック書いてたら本当にとんでもないバケモンです。18歳の日本人の女性の方があそこまですごいリリックを書けてるなら、日本人は全員全てを捨ててまでこの人を押すべきですそれぐらい衝撃的なことですね。みんなで押して海外に出させて海外で人気にさせるべきですね。本当にヒップホップ界の大谷翔平になれるぐらいのポテンシャルを秘めております、もし自分でリリックを書いてたらの場合ですね。でヒップホップに実際に携わってる人たちに危機感を持ってもらうしかないんですけども、少なくとも自分は非常に悔しいです。ここでちょっとだけ私がなぜ悔しいのかっていうのをいきさつとしてお話しさせていただきたいんですけども、私実は昔ラッパーになろうとしてた時期がありました。もともとは DJ から始めたんですけども、高校卒業すると同時ぐらいに、そっから数年後にちょっとだけいきさつ話すんですけども、沖縄に基本的に住んでたんですが、いろんな金銭的なトラブルで愛知県に出稼ぎに行った時期があったんですね。だいたい18年前ぐらいだと思うんですけど、自分が23、4ぐらいの若い時なんですけども、その時にラッパーになりたかったわけなんですよ。もちろんその時もうすでにヒップホップ好きだったんですけども、でちょっと本当に恥ずかしい姿を晒すんですけども、その時に名古屋のクラブまで行って
入場料払って入ったけど、その時自分尖ってたんですね。で聴いてる曲はこんなのヒップホップじゃねえよって言って、でクラブから出て、クラブの目の前で iPod だったんですけど、当時は iPhone もまだない時代です。 iPod をでっかい見た目のいかついブームボックスに入れてフリースタイルとかしてたんですね。これを毎週とは言わないんですけども、行ける時に結構やってた時期があったんですよ。でその証拠をちょっと見せます。本当に恥ずかしいんですけども晒します。まず1個目、これがこのブームボックスですね。これブームボックス、ここの中に iPod を差し込むと iPod 内の音楽が流し切れるわけですね。で 90s のイーストを流して公共の場でフリースタイルしまくってたら、まあ、いろんな MC が集まってサイファーになってった、自然とっていういきさつがあったんですけども、ちょっとお見せします。これ知らない人ですね。俺が本当に今と見た目全然違うんですけども、俺がこれです。髪の毛もあって帽子かぶって、ね、このブームボックス持ってるやつが俺です。しながら登場堂々、マジで鋭い眼光、半端ないぜそこら辺のやつを、俺のケツでじゃなく足でケツを。このようにめちゃめちゃ恥ずかしくなるぐらい下手くそなんですね。まあこんな感じで名古屋でフリースタイルしてましたね。でこれ今白い T シャツなんですけども、また別の日のやつがあるわけなんですけども、こちらです。持ち場に臭いマジ嫌だ、舐めたくない、最悪だ、不思議、中に入れるならコンドームつけなさい、いやこれが勉強、教えつけてる、まるで KRS-1 だぞ、みんな調べろ、ヒップホップマジで思うより深いだろ、いやアナログ CD なんでもいいからみんな掘り下げに、みんな足をでくわし、ながらみんなで頑張り、何歳外人に舐められながらも日本のヒップホップ頑張ろう、それを常に日頃みんなに伝えていくのが俺の仕事、いやそれ恥ずかしいっすね。これ23歳ぐらいの時ですね。髪の毛も伸ばしてたんですよ。で、編み込みとかしてたんですけど、自分。これは名古屋にいる時ですね。本当に恥ずかしい。なので、自分も一度ラッパーとして志した人としてですね、今回このマヤさんのヒップホップじゃないところでここまでうまいラップをされることが正直悔しいんですよ。というのも、彼女がヒップホップじゃないって言いたい気持ちはぶっちゃけあるんですよ。もちろん自分がヒップホップ大好きなんで。ただ彼女のラップがダサいとかヒップホップじゃないって言う前に、私的な勝手な個人的な意見として、じゃあ彼女より上手いラップを出してみろよって自分に言い聞かせるわけなんですね。ラップをしてた時期がある私もってところなんです。なのでごめんなさい、本当にこれはポジティブな気持ちしか入れてない状態であえて厳しく言うんですけども、彼女のことを少しでも違うとかダサいとかって思っている日本のヒップホップに携わっているラッパーさんたち、彼女より上手くなってから言うしかないんですよ、正直なところで。本当に私もそうなりたいけど、私はさっきご覧いただいた通り下手くそだったので逃げた方なんですよね。ラッパーとしての道から逃げた人なので、そもそも日本の今活動しているラッパーさんたちに大きな顔して言えないわけなんですよ、そもそもが。なので私は本当にラッパーに対してリスペクトしかない状態であえてこういう厳しいことを言ってます。で今は一応あまりそっちは知られてないかもしれないですけども、ビートメーカーとして一応頑張ってます。はい、クオリティはさておきってところなんですけど、なので一応プレイヤーではあるんで、やはりヒップホップが好きなプレイヤー目線から見ても、彼女に少しでも悔しいと思ったラッパーさんは彼女よりすげえラップで来てください。でそれは別にリリックとフローをうまくしないでいいんですよ。自分自身の個性でかっこよければ何でもいいんで、やってから文句を言うなら言ってほしいんですよね。あれはヒップホップじゃないとか、もしいるのであればですよ。で出てくるのはもう目に見えてるし、内心思ってる人たちもいると思うんで、ね、その人たちに向けて言ってますね。これは何度も繰り返しますが、ここまでダサいラップをしてた一人の元ラッパーの意見として、これ実は隠しておきたい事実だったんですけども、実はこの当時ラッパーとしてやろうかなと思ってたんですね。で辞めた理由がいくつかあるんですけども、そのうちで一番でかかった理由、最後に説明させていただきますが、 MF Doom っていうラッパーと出会ってしまったわけなんですね。このアルバムを聞いたから私はラッパーとして辞めようってなっちゃいました。というのもこのアルバムっていうのが2004年に出たんですけども、このフリースタイルをしてるのが2005年ぐらいなんですよ。 1,2 年後ぐらいにこのアルバムを聞いて、で私は英語がわかるので、こいつのリリックが半端ないんですよ、マジで。なので、あ、
もう勝てないってなったわけですね。で、MF ドゥーム知ってる人多いと思うんですけども、今の MF ドゥームの印象と、当時の MF ドゥームの印象全然違いますからね。その時、まだ MF ドゥームってそこまで知られてないですから、アングラ中のアングラだったんですよ。出だしだったので、日本にとっては。ネットとかもうない時代ですよ、ほぼ。その時に、結構早い段階で MF ドゥーム聞いちゃって、で、英語わかるからこそ、早い段階で食らっちゃって、これには勝てねえや、やめよう。ビートメイクだけやろうってなったわけなんですね。ラップ下手だったんですけど、ってところです。はい。てな感じでですね、結局最後ら辺何が言いたかったのかよく分かんないまま、進んでったんですけども、本当に素晴らしいラッパーさんですね、マヤさんっていうのが、応援したいと思います。まあ、ヒップホップではないんですけども、本当に日本人のラップが上手い人っていう風に、認識して、今後の活動とかにもちょっと注目していこうかなと私は個人的に思います。ただ何度も繰り返しますように、ヒップホップ界からあそこぐらい強いラッパーがもっと出てほしいなっていう気持ちは正直かなり強いですね。やっぱりヒップホップが盛り上がってなんぼだとぶっちゃけ正直思うので、誰か、私は無理だったので、かっこいいラップどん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 かましてください。で、彼女たちは明らかにすんごい努力をしてあのフローを手に入れてるので、やはり努力なくしてはたどり着けない場所なんではないかなと思いますので、まあ、そういったリスペクトはマジであります、彼女たちに対してですね。てな感じで、まあ、以上で終了なんですけども、本当に長い動画になってしまったのでざっくり終わらせていただきます。今回も最後までご視聴いただいて心より感謝しております。本当に本当にありがとうございます。次回の動画でぜひお会いいたしましょう。それでは皆さん、良い人生を。